はいどうも皆さんこんにちは。サーリの河野玄斗です。はい、今回はですね、誰でも12時間連続で勉強できるよ。その秘訣、これについてお話していこうと思います。結局はですね、勉強ってどんなにしてあげたとしても、勉強量を確保しないと成績伸びないんですよ。逆に勉強の質が多少悪かったとしても、12時間勉強したらかなり成績伸びますよね。それは当たり前なんですよ。それだけのガッツがあれば成績が伸びるというわけですね。ただその12時間耐久できる人が少ないというわけなんですよ。ただ僕自身ですね、12時間耐久勉強ライブ配信、これ2回やってまして、2回とも無事成功できてますね。で、しかもなんなら2回目の方は前日の睡眠時間なしで挑んだんですよ。でも無事いけましたと。ただ僕が特に特別集中力がすごいと、そういったわけではなくて、あることをしっかり意識していけば誰でもできるってことなんですね。ということでそれを4つのポイントに分けてお話ししていきます。1、自分の中で絶対やらなきゃいけないことをやる。これはすごく重要ですね。単純にやる意味はあんまり見出せてないこと、これを12時間やり続けるのは普通ですよ。無理。僕の場合はですね、医師国家試験の勉強をしていたんですが、普段国家試験の勉強をする時間をあまり作れてなかったので、配信中は、こんなに国家試験の勉強できて最高気持ちいいっていう風にずっと思ってましたね。なので、もし僕が国家試験終わった後に、12時間耐久ライブ配信で国家試験の勉強しなさいっていう風にさせられたとしたらもう無理ですね。100% 投げ出しますね。30分で企画だらけします。だから今視聴者の方が今手元にある作業、これがいかにしなきゃいけないことで、そして自分がそれをしてないっていう状況がいかにやばいことか、これを再認識する。これだけで一気にその作業に対して身が入りますね。作業だったり勉強だったりに身が入りますね。ということで、まずはそこのマインドセットを整えることがある。そこがまず第一のポイントとなります。2つ目、やらなきゃいけないことを分散させない。これはすごく集中において重要になってきます。僕もついやってしまいがちなんですけど、例えば医師国家試験の勉強してる時に、連絡事返さなきゃな、別の勉強しなきゃな、みたいな感じで、いろんなタスクが次から次に頭の中に思い浮かんでくると。そうすると思考があっち行ったりこっち行ったりってめちゃくちゃ集中力がそがれるんですよ。目の前にやらなきゃいけないタスクがあるにもかかわらず、その他のこともやらなきゃいけないで、そっちに行ってしまうと。例えば、LINE を開いたり、あとはその別の勉強を始めたり、で、別の勉強を始めたと思ったら、また、あれしないとなっていう風に別のことを考え出して、そっちに行ってっていうことで全部結局手つかずになってしまうと。いろんなタスクがありすぎて、結局それを全部処理できなくて、全部が手つかずになってしまう。これすごくありがちなんですね。それは次回ですけど、本当に集中したいなら、一個一個目の前にあることをやると。結局そのたくさん作業あったとしても、それは一つ一つやっていくことの積み重ねでしかないので、ある作業をしながらあれもしなきゃこれもしなきゃってやっても考えても仕方がないんですよね。だから今あるもの、それに向き合う。で、それ以外のことは完全にシャットアウトする。それをひたすら繰り返していく。これがすごく重要になってくるわけですね。僕が12時間耐久ライブやった時も、医師国家試験の勉強するぞっていうふうにもう宣言してたんで、それ以外のこと何も考えなくてよかったんですよ。もちろん終わった後にあれもしなきゃな、これもしなきゃなってなるとは思うんですが、とりあえずライブ配信の時はもう無になって、それの目の前にあることをひたすらやればよかったと。っていうことで、それによってしっかりと集中力をそこに注ぐことができたわけなんですね。ということで、皆さんもタスクがあったらそれに集中する。これを意識するだけで、だいぶ集中できるかどうかが変わってきます。3つ目のポイントは、でっかい目標を定める。これもめちゃくちゃ重要で、皆さん12時間ぶっ通して勉強してみたことありますか？めちゃくちゃいろんなことが終わるんですよ。多分今想像している何倍もの量をこなせるんです。だからこそやってほしいんですね。12時間耐久。そしてその時に本当にでっかい目標を定めてあげると。僕の場合は500ページぐらいの分厚い問題集を1冊完璧に終わらせると。それを目標にしたんですけど、なんならもうそれですら時間余るぐらいでしたね。で、その問題集、500ページぐらいある問題集、これを12時間後には終わらせられてる、自分の中の頭に入ってるっていう風に考えただけでめちゃくちゃ興奮しませんか？それだけでその日がめちゃくちゃ成長できる有意義な一日になるんですよね。だからこれを終わらせられるんだ、自分は12時間後には終わらせられるんだ、やっべーっていう思いでひたすら12時間こなしてあげると。要はそのなりたい自分に向かってどんどんやっていく。で、それにどんどん近づいているっていうことに対して実感を持っていくと。そのでっかい目標、自分の中でこんなん何ヶ月後にできればいいかなみたいなことを1日で終わらせることの快感、それを意識してひたすら集中する。これが重要なポイントになります。4つ目のポイントは、誰かと競う。多分これが12時間耐久とかめちゃくちゃ長い時間になってくると、これが一番重要になってくるかと思います。僕が12時間耐久、これやり遂げられたのをなんだかんだ見てくれてる視聴者の方がいたからなんですよ。目の前に集中してる人がいるのに、例えば僕がギブアップしたら、あれ河野玄斗12時間やり通すとか言っときながら
ギブアップしてんじゃんみたいな、こうもう目の前に証人がいるわけですよ。あいつ企画に負けたぞ、視聴者の俺に負けたぞっていう証人が目の前にいると。そういった中で、自分は負けてらんないな、この企画にも視聴者の方にも負けてられないっていう思いで無事やり遂げられたわけですね。最後の方は正直眠かったですよ。前日寝なかった時は特に。だから今見てる方もぜひ友達と一緒に勉強何時間集中してできるか、これを競い合う、そういった友達を作るっていうことをお勧めします。ただお互い負けず嫌いで何時間もずっとお互いやってお互い体調を壊すとか、今日だけで明日以降はちょっと休憩しようかみたいになっても困るので、例えば6時間区切ってちゃんと6時間やり遂げたらお互いドローということで、お互いの健闘を称え合うと、そういった風にしていってもいいかもしれません。そんなん言っても一緒に付き合ってくれる人いないよ。そういった方安心してください。僕がついています。12時間耐久動画のアーカイブもちゃんと残ってますし、なんなら今週末にもですね、人間は何時間連続で勉強できるのか、限界突破耐久ライブっていう頭悪い企画もやるのでね、ぜひたくさんご活用ください。ということで今回は誰でも12時間耐久できるというその秘訣を4つのポイントに分けてお話ししてきました。最後に言いたいのは、体を壊さずみんなで楽しくちゃんと勉強しようねということで、チャンネル登録、高評価、あとコメントたくさんお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。